女優の新 CM キャラクターの広瀬アリスさんと、昨年に続きあいみょんさんが出演する淡麗グリーンラベルの新 TVCM グリーンジュークボックスくん編とニューグリーン編。シリーズ第10弾となるグリーンジュークボックスくん編の舞台は、爽やかな緑に囲まれた開放的なツリーハウス。あいみょんさんが弾き語る実は2人は、今回が初共演。最初は緊張気味に見えた2人も、次第に打ち解け、撮影中も2人の笑い声が響く明るい撮影になった。ツリーハウスの撮影では、あいみょんさんが緑に囲まれた気持ちのいい空間で、あいみょんさんの素敵な歌声を聞きながら、広瀬さんも感動しきりだった。そして撮影後には、2人で乾杯。お疲れ様でした、乾杯、うまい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 、やっぱ美味しいですね。広瀬さんは、自然の中でお酒を飲むのも好きなので、本当に最高ですよねと嬉しそうに撮影の感想を語ってくれた。撮影を終えた広瀬さん、あいみょんさんへインタビュー。あいみょんさんはとてもお話しやすくて、すごくゆったりとした、いい時間を過ごしたなと感じてます。今回、CM で使用されたあいみょんさんは、去年に引き続き楽曲を使っていただいているので、でもめちゃめちゃ前の楽曲を使ってもらえたので、嬉しかったです。めざましテレビ5月10日放送分より。